火の鳥、鳳凰編、牙王の冒険、87年、コナミ。いや、デモ画面早いって。ちょっと待てや。はいよ。普通にクリアできるかな。この間4面の途中でしょうもない穴に落ちて死んでもうたから、再挑戦。このゲームは面白かったような気がするな。基本的にボスはゴリ押して倒すけど、よいしょ。よいしょ。終わり。さ、2面。最後ヤマトの鉢に行く、あのワープがどっから行くんやったかな。終わり。3面。しかしまあ絵を集めてるストーリーとかその辺はさっぱりわからんゲームやな。危ない。よいしょ。さて、おお、もう3面のボスか。こいつもゴリ押しで。ドアゴリ押し以外で倒したことないな。よし。さあ、次は穴落ちへんように気ぃつけやんと。この間どこで落ちたっけな。魚が飛んでくる池のあたりで落ちたような。よいしょ。ああ、多分このここや。ここで落ちたな。危な。
同じとことか嫌やで。よし、こっからが本番やな。確かここのボスもこいつもゴリ押しで終わり。ヤマト豪華。ああ、なんかこの面は確か裏技とかあったような気がする。ワープできるんやっけ。ああ、この上か。全然ほったらかしてしまった。さて、確かこのボスもゴリ押しで。よいしょ、終わり。火の鳥はボスが弱いな。弱いというか、こんなんでええんかな。ヤマト6。あ、雷様んとこね。よいしょ。さあ、この辺からあんまりステージ構成なんかもはっきり覚えてないけども、よいしょ、危ない。お、もうボスかな。ゴリ押しで終わり。さあ7面、ヤマトの8は後でワープで行かなあかんから、とりあえずここでヤマトは終わりかな。よいしょ。お、あ、めんどくさいから上通っていこう。ゴリ押し。はい、これでヤマトの位置に戻るんやったよな。次は来世にワープするかな。どこやったかな。これか、違うか。あ、ここや。これで来世1。よし、結構思い出すもんやな。よいしょ。
もうコナミマンはいらんから、よし、来世に。もう半分集まったんかな。早いゲームやな。やばいぞ、体力がもうない。発見、よいしょ。ああ、よいしょ。あ、もうすぐ終わりかな。あ、終わり終わり。7、8、9枚目。さあ、来世の3、どんなとこやったかな。あー、ロケット飛んでくるところかな。コナミマークのボスのとこかな。よいしょ。よいしょ。案外昔やったゲームっちゅうのは忘れへんもんやな。あ、ここか。これもゴリ押し。はい、ゴリ。だいぶ集まってきたな。さあ、来世4。ここがロケットのところか。危な、今のおにぎり臭いな。よいしょ。アイテムとかあんまり場所覚えてないな。これ上行ったあかんかったっけ。よいしょ。ああ、ここか。ほっといて、折れるところまでほっといて、よし、終わり。来世は5までやったかな。これが最後か。よいしょ。よし。ああ、ああ、お、結構この辺から難しいタイミングで敵出てくるな。
危ない。よし、ゴリ押し終わり。これで来世全部終わりかな。次は太古にワープ。さっきヤマトから来たあたりでワープするんやったかな。そしたらいけたような気がするな。あかんあかん、体力が。ここやったかな。よし、太鼓の2。あかんあかん。おにぎりくれー。よし、よっ。もうアイテムは持っていこう。よいしょ。ここのボスもゴリ押しやったな。骸骨、恐竜の骨やから骸骨でいいんかな。お、もうボスかな。うい、終わり。さあ太鼓の3、あと3つで終わり。ああ、滑る。これはきつい。腰から滑るのは苦手やな。よいしょ。これおにぎりか。当たり。よいしょ。あれ、なんか滑れへんならブーツがあったような気がするぞ。ここか。あれ、間違うたかな。違うな。まあいいや。あれ、もうボスか。早いな。終わり。さあ太鼓の1、ヤマトの8行くのに太鼓の3まで戻ってこなあかんかったんやったかな。ちょっとめんどくさいな。ラッキー。花火マンいらない。よいしょ。あら、ほっ、カメの回し方がわからないな。おお、もうボスか。早いな。
太古の位置終わり、あとヤマトの八で終わりかな。よし、さっきクリアした太古の2をもう一回クリアして、太古の3からヤマトの8にワープします。ああ、画面めんどくさ。よいしょ、さーて、ヤマトの鉢揺れるからな、クリアできるかな。よし、終わり。さあワープするぞ。よいしょ、確かボス手前の、というかあの空から棒が降ってくるボスっちゅうのはあれ手抜きじゃないのかな。ヤマトの位置なんかと比べたらだいぶいい加減になってる気がするんやけど、そんなもんなんか。よいしょ、あー、カメ。おーっとっと、ここここ。しゃがみながらジャンプ3回で足元の岩壊せるっていう、だいぶ画期的やな。よし、これでヤマトの8やろ。よいしょ、画面が見にくい、どれが穴かよくわからない。あかんあかん。よいしょ、あー酔うな。確かこれ最後も空から棒振ってくるだけちゃうかった。やっぱり最後も手抜きや。クリア、エンディングです。はあ、一気でいけるもんやな。懐かしい、イカが空に向かって飛んでいく。お疲れ様でした。